勉強や作業に超集中する方法、勉強に集中できない、そんな時ありませんか？もしあなたも同じなら、音の力を使ってみてください。焚き火の音には、驚くほど集中力を高める効果があるんです。焚き火のパチパチという音は、F 分の1ラギと呼ばれる自然のリズムです。この音を聞くと、脳がリラックスし、ストレスが減ってちょうどいい集中状態に入ることができます。さらにおすすめなのがポモドーロ法。50分集中して10分休憩、このリズムを繰り返すだけで、驚くほど作業効率が上がります。焚き火の音とポモドーロ法を組み合わせば極限の集中状態に入れるんです。作業が続かない人こそ試してほしい。焚き火の音で集中モードに切り替えて一緒に50分間の超集中を始めましょう。本編動画で一緒に勉強をスタートです。